遊戯王デュエルリンクスクソスキル選手権。リンクス史上最も俺たちをイラつかせたスキルランキングトップ10。はい、どうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。本日なんですが、視聴者の方からリクエストをいただきまして、クソスキル選手権というのをね、取り行っていきたいというふうに思っております。デュエルリンクスに存在する面白い要素、スキルっていうのがあるわけですよ。スキルで、これがあるからデュエルリンクスって面白いと思ってるんですけども、これがあるからクソだったりもするわけです。はい、今回は、私の独自調査によってクソすぎたスキル、これトップ10をね発表していきたいなというふうに思っております。実はこれ独自調査つったって、うちの幹部会のメンバーになんかクソだったと思うスキルあるって聞いて、なんか集計した結果なんですけども、このトップ10を発表していきたいなというふうに思っております。過去の使用で現在は修正されてるスキルもありますが、まあ、その点はちょっとご了承いただければなというふうに思ってます。だから過去ぶっ壊れたけど今はそうでもないみたいなスキルもあるよってことですね。はい、まずは第10位はこいつのスキル、そう、根性。このスキルは自分のターン開始時ごとに確率で判定が行われる。次の相手ターン終了時まで自分のライフポイントは1未満にならないと懐かしいな、このなんか確率で判定が行われるっていうね。今はもうこんな仕様じゃないんですけども、昔はこういう仕様だったんですよ。つまり何が言いたいかっていうと、そのターン中確率で丸が出れば絶対死にません。何が起きても絶対ライフポイントゼロになって負けるっていうことはありません。で、これね、使用上3ターン目くらいまでの発動確率はなんか9割超えみたいなこと言われてて、8割9割くらい死ななかったんですよ。だからこのスキルを発動した場合、マジでノーガードエンドが可能です。何もせずにとりあえずなんか無言でターンエンドっていうことが可能だったんですよ。だから要するに全部が高校になるっていうことですね。で、1になってからも実は判定で丸だったら次のターンもまた発動されるっていう仕様だったんで、マジで根性がどっちが根性の確率判定がなくなるかゲーみたいな感じだったんですよ。わかります、言ってる意味。だからこの、運ゲーの、まあ、何パーセントか知らんけど、これが確率で引けなかった方が負けるみたいな感じのデュエルだったんですよね。これはあまりにもクソでした。ということで第10位です。これ第10位なのかみたいな感じなんですけどね。まあ、ちなみに第10位から第1位まで全部やばいです、今回も。例によって次第9位は、ダブルジェイソン・ステイサムのスキル、賛成降格。自分のライフポイントを、2000払って使用できる。ターン終了時まで手札のモンスター全てのレベルが3下げることができると。このスキルは一旦一度しか使用できない。つまりデュエル中だったら何度でも使用できると、2000払えばね。改めて見てもこれあまりにも頭おかしい強さだろ。やばいだろこれ。レベル7のモンスターが、まあ、何でも通常召喚できるっていうぶっ壊れ仕様でしたね。あまりにも強い。おかげさまで例えばブラックマジシャンとか、ね、あと忍者とか、あらゆるレベル7デッキを使いこなすのはこのハゲでした。でね、相性がいいカードがね、このね、スプレマシーベリーっていうカードがありまして、これでライフを回復すると何度でもスキルを使うことができたんですよ。要は2000払って、モンスター出してからすぐスペルマシベリー使って4000に戻すと。そしたら次のターンもまたレベル7がポンと出せるっていうことなんで、まあ、リボルバードラゴンとかね、いろんなモンスターが活躍しまして、もちろんね、魔人スーガとかヒューガとかサンガとかも活躍しました。このスキルはいつ見ても強いね。次第8位はこいつのスキル、インチキドロー。自分のレベル5以上のモンスターが戦闘で破壊された場合、次の自分のドローフェーズの通常のドローが2枚になると。あまりにもインチキすぎましたね。あまりにもインチキすぎた。そしてサンダードラゴンデッキとの相性の良さ、これがねやっぱ一番の、まあ、原因かな。インフレが進んだ結果やっぱぶっ壊れてしまったスキルの、まあ、典型例かなと思います。はい、第7位はね、彼のスキル、言葉の意味分かってますっていうスキルです。代償、自分のライフポイントが1000減るごとに使用できる。自分のデッキの一番上のカードを持ち送ってライフポイントを300回復すると。伊達氏遊戯王って墓地肥やしイコールアドバンテージっていう概念ありません？皆さん、墓地は第二の手だとはよく言ったもので、代償ってこれ何の代償、これ何の代償ですか。伊達氏とかだと自分で1000ライフ払って、自分でデッキトップ墓地送ってライフ回復しますからね。これ何やってんの、何の代償。一回代償っていう言葉の意味調べ直してきてもらっていいですかね。はい、
迷惑なんで。第6位です。第6位。第6位、こっちです。闇マリックさんといえば、そう、闇のゲーム。闇のゲームです。お互いのプレイヤーはそれぞれ自分のターン終了時に自分の墓地のカードの枚数かける100ポイントを失うと。これが強かったんだよな。ほんと強かったんだよ。スキルでバーンして勝利するっていう、もうカードゲームじゃねえじゃねえかそれみたいな高騰だったんですよね、これ。めっちゃ強かったです。しかもなんかライトロード相手とかともやばいこと聞くんですけども、例えばあの闇ゲー害薬とか闇ゲー妖戦銃とか数々の問題児デッキを爆誕させてきまして、このスキルは毎ターンなんかね1000バーンくらいはね余裕で当ててくるみたいな。おかしくね、なんかラバーごとあの合わせてなんか毎ターン2000バーンみたいなことしてくるんですよね。やばすぎるこれは。たまにね、あの自分のスキルで自殺するやついたんで、めちゃくちゃ面白かったんですけども、まあそういう闇の、あのスキルでした。そして第5位。第5位は、こいつですよ、こいつ。皆さん、わかりますか？そうです。あっちじゃないです、あっちじゃない、あっちやまだ。こっち、デュエルスタンバイ。お互いに初期手札が1枚増えると。これがね、やっぱね、デュエルリンクスって4枚だから成り立つみたいなことあったんですけども、5枚になるとね、いろいろね、やばいこと起きて、スタンバイバーンっていうね、あのバーンデッキが割と活躍しましたね。こいつのせいで。あと、スタンバイ氷結界とか、スタンバイ再装とか、なんか要するに、なんかハンドコンボパーツが多いワンキルデッキみたいなのは、結構このデュエルスタンバイがあの活躍できていて、まあ、スキルちなみに修正されたんですよ、これ。あのお互いに初期手札が1枚増えるだけじゃなくて、スキル修正されて、なんかデュエル3枚でお互いに長期手札が1枚増えて、最初の自分のターン、あの魔法トラップモンスターの効果が発動できないよっていう、スキルにしてしまった結果として活躍したモンスターがこれ、天の岩と、うっかりね、天の岩と最強だったんですよね、これね、このスキルで。要はスピリットモンスターは発動する効果で手札に戻るんで、これ初手でこれ出すと、なんと天の岩と手札に戻んないっていう、強すぎた。修正方法のミス。そしてお次は第4位ですね。第4位はこれですよ、これ。こいつ以外にもいっぱいいるんだけど、なんだと思いますか、これ。第4位はね、ドローパスです。ドローフェーズ時に通常のドローを行う代わりに300ライフポイントを回復すると。このスキルはデュエル中に3度しか使用できない。はい、わかりますか。発動する意味ないんですよね。発動する意味ないです。ドローできないって意味わかんなくないですか。発動したらアドソンです。はい、使われた試しありません。私、存在価値なしですよね。使われたことマジで4年やってて1回もありません。僕キャラのね、スキル枠がこれに割かれた時点でもうおしまいなんですよ、そのキャラクターは。まあおしまいは言い過ぎかもしれないけど、これ本当にアドソンなんですよ、これ。このスキルが割かれた時点でもうなんか1個枠潰れてるんで最悪。これ考えたやつはマジでクビでいいと思うわ。はい、次第3位。第3位は彼のスキルといえば、そう、ディスティニー・ドローですね。これ昔の仕様なんですけども、自分のライフポイントが2000減るごとに使用できる。ドローフェーズ時に通常のドローを行う代わりに任意のカードをドローする。要するにデュエル中に1回とかの制限ついてないんですよ、昔の仕様は。要するに何度でも、あ、ちょっとあの漢字間違えてますけど、あ、何度でも使用できました、これ。ディスティニー・ドロー害薬とかいうね、地獄デッキがねできましてね、要するにかっこよくスキルディスティニードローっつって引いてきたカードマジでゴミっていう。いや、分断の壁とかなんか肥大化とかなんか心眼の祭典とかなんかゴミみたいなカードをディスティニードローでひたすら引いてくるっていう。でライフはなんかホーリージャベリンとかなんかフリックのリンゴとかで回復して、で受けたダメージを使ってディスティニードローで無限にね耐久カードを引いてくるっていう、このゴミ中のゴミみたいなデッキが横行しましてね、めちゃくちゃうざかったっすね、このデッキ。はい、さあ続きまして第2位。第2位は彼女のスキルですよ。彼女といえば、そうですね、皆さんよくご存知でしょう。ライフコスト0、ライフポイントが1000以下の場合に使用できる。次の相手ターン終了時まで自分はカードを発動するために払うライフポイントが必要なくなる。なんでこのスキルはデュエル中に一度しか使用できないと。なんで、あれ、これはこれはやばいことが起きるぞということで、昔の仕様なんですけども、ライフ条件さえクリアすればターン中何度でも使用できたんですよ。要するにデビルフランケンの効果を無限に起動させることができました。いや、やってることやばすぎない？コンボパーツ的にはね、あれと一緒、
DNA 改造手術サイキックにしてからなんだっけ、脳開発研究所みたいなやつ発動して、なんかあのデビルフランケンの効果無限に使うみたいなコンボあるじゃないですか。あれと一緒なことがスキルでライフポイントを1000以下にするだけでできると。強すぎる、あまりにも。ガトリングドラゴンっていうね、あのドラゴンがいまして、これをね無限に出してね、ひたすらね相手を破壊したりとか、なんなら自分のデビルフランケンもなんかぶっぱして、なんか開始のターン殴られないようにするみたいなこともありましたけども、これが強かったですね。ちなみにこれが生きていれば、簡単にねお邪魔キングからなんだ、キャバリー出して制圧っていうのは簡単にできたでしょう。あまりにも強いよなこれな、ちょっとやりすぎだったですねこのスキルは。もうこいつの顔はね見たくないね。ちなみにデビルフランケンさん、見事ねデュエルリンクスでも禁止カードとなっております。はい、というわけで栄えある第1位ですよ。第1位なんだと思います、逆に。なんだと思います、第1位。ヒントはねこいつです。こいつがキャラクター、こいつが使うスキル、そうデュエルリンクス皆さんずっとやってきた方だったら分かりますよね。増殺です。自分のライフポイントが2000減るごとに使用できると。自分のドローフェーズ時に通常のドローで引いたカードを1枚を2枚に複製する。これね、害悪カードを無限に増やす増殺害悪っていう、ね、地獄のデッキが横行したんですよ。しかもこの増殺害悪っていうデッキがめっちゃ強くて、環境トップとまで言われました。この時はね、当時は昔の仕様でディスティドローと同じ感じでデュエル中何度でも使えたんですよ。当時この増殺害悪がティア1レベルで強かったんで、よかったですね。こちらのゴミのような動画、検索していただければ多分は忘れなかったら概要欄に貼っとくけど、あるんですよ増殺害悪っていう。これをですね皆さんにもねお見舞いしていきたい、そんな風に考えております。どうもすいませんでした。はい、というわけでクソスキル選手権は以上でございます。他にもねこんなクソスキルあるよみたいな方いらっしゃいましたら、サイバー利用とかいろいろあるんですけど、まあそういうのがありましたらぜひねコメント欄に残していっていただければ、パート2もしかしたらやるかもしれません。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあな。